と前にリングにはまってたんでね、映画見たり、いろいろね。これね、調節できるんですよね。セレクトボタンを押せば、縦と、あれね。えらいなんか変な、光ってるね。こんなタイトル画面が。このゲーム実機でも持ってるんですけどね。これサウンドノベルですよね。ワンダーゲート。最初から読む。いや、よく考えたら僕実況プレイでサウンドノベルやるのが、これ初めてになりますね。サウンドノベルは今まで僕ね、実況プレイでまだ一本もやってないんですよ、意外とね。放課後の教室は夏のもっとする空気で、何これ、よどんでいたでいいのかな。窓から外を見れば、もうすぐ夕方といってもいい時刻だというのに、相変わらず強烈な日差しが降り注いでいる。よく帰ろうぜ。帰り、支度をしている僕に、佐藤陽太が声をかけてきた。ああ、村井は職員室に呼び出されている。今日レポートを提出するのを忘れたんだそうだ。何か用なのか。僕の問いに答えたのは西尾正人だ。佐藤亮太と西尾正人、それに村井健二、この3人がいつも僕がつるむ仲間だ。これ今までのリンゴシリーズの映画とかドラマで出てきたキャラクターの名前とは初めて聞く名前ですね、これね。僕いろんなね、リンゴシリーズ今まで見てきましたけどね。これは初めての登場人物ですね。こうゲームだけのオリジナルストーリーって感じですね、なんかね。これ返そうと思ったんだけど、僕は村井から借りたビデオテープを二人にひらひらと見せた。ひらひらと見せたってなんか変な表現やな。しかし、お前も趣味が広いよな。陽太が僕の手からテープを奪い取ってしげしげと眺める。いい年してこんなアニメ見てるなんてよ。いい年して幽霊だ、呪いだと騒いでるお前が言えたことではないだろう。それに聞いた西尾が鼻で笑う。何を、陽太は、何これ、読めないな。西尾に食ってかかった。お前だってこの間、心霊ビデオ真剣に見てただろうが。ああ、あれか、西尾を済まして答える。動じない西尾を見て陽太は急に僕に、巡査機を向けた。あれは本物だぞ。お前だってそう思うだろう。ああ、そうだな。あれは違うよ。選択肢が現れましたね。あれは本物だぞ。お前だってそう思うだろう。そうだなにしてみましょう。ああ、そうだな。その勢いに思わずうなずいてしまう。確かにあれはドキュメントっぽくてよ。よくできてたけど。僕の賛同を得た陽太はどうだとばかりに西尾を見るだが、西尾は相も変わらず冷静に答えた。だからあれはトリックだと言っているだろう。なかなか、ねえ、実写の絵がなかなかリアルですね。ワンダースワンにしては。そうやって霊をバカにしているといつか呪われるからな。何を言っても動じない西尾に陽太は押され気味だ。呪われるわけがないだろう。僕は別にバカしているわけじゃない。だいたい西尾は、亮太にビシッと指を突きつけた。呪いなどというものが存在するわけがないだろう。あんなものは村井のような臆病者の作り上げた嘘っぱちだ。迷信だ。じゃあ、この前見せた。二人ともお互いの意見を鼻から聞く気などないので。なんやこれ。なんとか論。討論かな？はいつまで経っても終わらず、ヒートアップするばかりだ。こうなるともう手がつけられない。一見すると仲が悪そうな二人なのだが、これでどういうわけか、馬が合う世の中って不思議なもんだ。いて。二人の言い合いをぼんやり眺めていた僕の背中にいきなり衝撃が走った。はい、邪魔。そんなところに立ってないでさっさとどいてちょうだい。間髪入れずに文句が飛んでくる。女の子か。あ、女の子や。その声に振り向くとよく知った顔がカバンを抱えていた。幼なじみの、三池かなでいいのかな？三池かなかな？
た。これも初めて聞く名前ですね。一言どいてと言えば済むことなのに、わざとカバンをぶつけてくるのを見ると、借りた CD をなくしたことをまだ根に持っているらしい。なんだよ、まだ怒ってんのか。なくなったものは仕方がないだろう。あまり怒ると体に良くないぞ。こっちにしようか。あまり怒ると体に良くないぞ。どういう証拠なの、根拠なのよ。だいたい怒らせてるのはあんたじゃない。それもそうか。ああ、ダメだわ。私の心はさらに傷ついた。もう立ち直れないかも。カナはさも悲しげに胸に手を当てる。そうか、悪かった。ごめんな。黙らっしゃい。まあ、こっちですよね、普通は。そうか、悪かったな。ごめんな。何よ、そんなに素直に謝られたら調子狂うじゃない。カナの顔が少し赤くなる。どうしたら許してくれる。これ選択肢か。あ、違うな。もういいのよ。反省してるみたいだし。本当にごめん。僕はカナに手を合わせた。じゃあ、素直に謝ったから、ご褒美にこれを貸してあげる。カナは、何これ。咳払いをすると、カバンからビデオテープを取り出した。呪いのビデオか、これ。それは僕とカナが前からファンだったバンドのビデオクリップだった。バンドね。え、いいのか。その代わり早めに見てよね。あと、詰まってんだから。カナは僕にビデオを押し付けると、あっという間に廊下の先に消えていった。いや、でも時代ですね。ビデオですからね。今 DVD ですから。その時代っていう感じしますよね。90年代ね。ビデオはね。ビデオの時代ですからね。早い、さすが陸上部のホープだというだけのことはある。いいよな、こちらはいつの間にか討論が終わらせていたヨウタがカナの消えた廊下を見つめながら鼻の下を伸ばしていた。ああ、なるほど。いいよなーって、何が、まさか。何がって、俺もカナちゃんに殴られてみて、あのな。付き合いが長いせいか、カナは僕に対して遠慮というものがない。言葉よりも先に拳や蹴りが飛んでくるのもしょっちゅうだ。ヨウタに言わせればそれが羨ましいことなのだそうだが。まあ僕もね、羨ましいと思いますよ、それは。幼馴染がいるっていうのは羨ましいですね。まあ僕も昔いましたけどね、小学校の時とかね。もう今は連絡取れてないですからね。あ、稲妻マーク出てる。今一瞬出たね、右上に。一応ね、3.0 アンペアのやつなので、あ、出てますね、今も。なんでかな。まあ、とりあえずいいや。全く付き合いきれんよ。隣の二章はヨウタの言葉に呆れ顔である。頭が痛くなる前に部活に行く。じゃあ、ああ、また明日な。僕たちに別れを告げると、二章は部室の方へ去っていった。なんでカナちゃんの良さがわからないかな。二章の後ろ姿を見ながらヨウタは首をひねっている。先に行くぞ。わからんとは言っていない。まあ先に行くぞにしてみましょうか。先に行くぞヨウタ。僕はぼんやりと妄想にふけっているヨウタを置いて歩き出した。おい、ちょっと待ってよ。ヨウタが慌ててついてくる。そうそう、呪いで思い出したんだけどさ、知ってるか？隣の高校で呪いの。おお、声が出た。すげえ。ワンダースワンで声出たで。へえ、すげえな。またいい声やったね、でもね。可愛らしい声やった。突然、耳をつんざくような悲鳴が校舎を切り裂いた。一瞬放課後の活気に満ちていた校舎が凍りつく。なんだ今の。ヨウタが恐る恐る僕の方を振り向いた。行ってみよう。先生を呼んだ方がいいな。まあ行った方がいいですね。悲鳴の現場はこの先の教室らしい。すでに何事かと駆けつけた生徒が人掛けを作っている。僕は隙間から教室を覗き込んだ。おお、すごい、喋ってるやん。ワンダースワンって喋るんやね。突然、人掛けが左右に分かれたかと思うと誰かがぶつかってきた。わあ、たまらず床に倒れ込む。ぶつかってきたのは、怯えきった女の子だ。
だった。彼女は僕の上に覆いかぶさるように倒れ込んだ。いやー助けて。その女の子は目に涙すら浮かべ、弱々しい声で必死に僕にしがみつき助けを求める。わかりにくいな、このなんていうか実写画面ね。なんだ、一体何から助けてほしいんだ。僕はゆっくりと顔を上げた。だが何もない。彼女の背後に、つまり僕の目の前には、彼女を怯えさせるようなものは何もない。多分霊なんでしょうね。だが女の子はなおも何から逃れようと僕の胸の中で震えもがき続ける。多分ね、貞子の霊とかじゃないですかね。この女の子はもしかしたらビデオを見ちゃったのかもしれませんしね。一週間前とかにね。周りの生徒は彼女の異様な行動に誰一人動けず、事の成り行きを見守っている。また可愛い声がね。女の子はひときわ高く絶叫した。指からものすごい力で僕の腕に食い込む。耳元で響くその、高校しい声に、背中がゾクリと、栗立つ?そう読めないな。彼女はパッと後を振り向くと、何かから身を守るように手で顔を覆った。そして、あ、ため息のようなうめき声を上げた後、ピクリと一度身を震わせ、急に糸の切れた操り人形のようにからりと僕にもたれかかってきた。僕の全身に鳥肌が立ち、毛穴から冷や汗が吹き出る。助けないと、様子を見る。見守る。助けましょう。おい、大丈夫?恐る恐る声をかけてみるが、ピクリとも反応がない。死んだんかな?僕は彼女の肩に手をかけ、軽く揺すった。ぐらり。彼女の首が、力なく傾く。あ、死んでるんや、もう。開いた口から泡を吹き、大きく見開かれたうつろな目が、きょろりと僕を見つめている。僕は見入れられたように、女の子のその恐怖に歪んだ表情から目が離せなかった。おい、どうした?誰かが知らせたのだろう。先生が教室に飛び込んできて、彼女を抱き起こし、僕から引き離した。ここにいる全員が動けずにいる。息を詰まるような、静寂の中、皆が倒れた女生徒を見つめている。先生が息を呑む。小さな悲鳴やため息があちこちで起こり、そして救急車を呼べ。もう効果音までね、入ってますね。その言葉で、張り詰めた空気が爆発した。怒号や泣き声が響き渡る中、僕は震える足でのろのろ立ち上がった。呪いのビデオ。生徒たちの声で騒然とする中、誰かのつぶやきが僕の耳に入った。え?ヨータが唖然とこちらを見つめたまま突っ立ってた。呪いのビデオ。僕は思わず聞き返した。なんだ呪いのビデオって。また呪いか。こっちかな。なんだ呪いのビデオって。噂なんだ。それを見ると1週間後、ちょうどその時間に死ぬらしいんだ。1週間後。ヨータの顔は真っ青だ。ヨータはオカルト話はたとえ本人が真剣に話していてもどこか冗談めいて聞こえるのだが、今度ばかりはそうとは感じられなかった。彼女は一体何に怯えていたんだろう。やがて救急車が到着し、慌ただしく彼女は病院に運ばれていった。その後もしばらくは騒然としていた教室だったが、生徒が一人減り、二人減り、気がつけば僕はたった一人の教室に残されていた。校庭から部活動の声が小さく聞こえてくる。
間近で人が死ぬ瞬間を見たせいか、どことなく感覚が麻痺してしまったようで、すべてが夢のように感じられる。ただ、腕についた女生徒の指の跡がすべてが現実であったことを物語っていた。一人アパートに戻り、ドアを開けると、むっとした熱気が迎えてくれた。僕はエアコンをオンにして、冷蔵庫から水を取り出す。電話を見ると、留守電が一件。なんだこれ。なんとか先の両親からだった。他愛もない元気でやっているかという内容だった。一人息子を心配するのはよくわかるが、もう少し信用してもいいくらいだ。いいものだ。電話の後はパソコンを立ち上げチェックする。一式、二章に選んでもらった流行の映像キャプチャーのついたやつだ。二章が羨ましそうな顔をしていたのを覚えているか。お、その当の2章からメールが届いていた。面白い映像が手に入ったので送っておく。パソコンを買ってからというもの、2章は僕にちょくちょくメールなどこうした映像を送りつけてくる。それまで周りにインターネットをやっているやつがいなかったから仲間ができて嬉しいのかもしれない。この当時でインターネットをやってねってあれですよね。僕はもちろんやってなかったですけどね、この当時はインターネット。2000年とか1999年とかの頃ですもんね。僕その時パソコンすら持ってなかったですからね。うん。メールをチェックし、終えてベッドに身を投げ出す。少し落ち着くと、今日の出来事が思い出された。何か心にわだかまりを残している。そのうち、冷房が効き始めた。ビデオでも見るか。僕は村井から借りたビデオの続きを見ようと思い立った。全6巻中まだ半分も見ていない。そういえば、カナから借りたビデオクリップも見なきゃ、見るものがいっぱいだ。そのね、バンドのビデオクリップっていうのがね、なんか呪いのビデオのような気がしますね。テレビドラマ版のリングがね、あるんですけど、それもね、アイドルのね、音楽ビデオクリップが呪いのビデオだったという内容だったんでね、それにちょっと近いような気がしますね、なんかね。うん、ビデオを見せるのは見るのは嫌いじゃないが、一度に借りすぎたか。こういう時は、今にもう一台ビデオを置いていった父さんに感謝したくなる。僕はビデオを見ながら夕食をとった。そのうち今日の出来事も記憶のよどみに沈んでいった。よどみ？難しい言葉やね。木曜日。ちょっと一旦ここで、すいません。ちょっとね、そうか、こうなんのか。ちょっとセーブしときましょう。もしかしたらね、急にゲームオーバーになるとかいうことがありえそうなんで、この辺ぐらいでセーブしといた方がいいかなと。はい。昨日の事件は放課後の出来事ということもあってか、意外にみんなには広まっていなかった。でもそれも午前中までのことで、昼休みには学校中がその話題で持ちきりになった。セーラー服なんですね、ここの学校はね。死んだのは横井京子という僕と同じ学年の生徒で、原因は心臓発作ということらしい。ああ、なるほどね。横井京子ね、初めて聞く名前ですね。今までのリングシリーズもいなかった。あれですね。だがその発表にも関わらず、彼女の死に様についてあちこちで噂が交わされていた。病気？ドラッグ？怪しい友人関係と種類は様々だ。陽太に至っては、どこぞとばかり呪い説を唱え、村井はそれを聞いて悲鳴を上げている。ちょっとすいません。
親が帰ってきましたんで、ちょっとここで終わりたいと思います。またね、続きは次回ということで、やっていきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。もしよかったら YouTube もしくはニコニコ動画のチャンネル登録をお願いいたします。